こんにちは。今日は小学校で働く先生としての一日の流れや仕事の様子についてゆっくり紹介します。私は小学校の先生として毎日子どもたちと向き合いながら学ぶ楽しさを伝える仕事をしています。教室は子どもたちと安心して過ごしながら信頼関係を少しずつ築いていくとても大切な場所です。朝は教室のカーテンを開けて光が入ると新しい一日が始まる気持ちになり、自然と気が引き締まります。子どもたちが登校する前にその日の授業の流れや説明の順番を落ち着いて確認するようにしています。黒板にはできるだけ見やすく整理して書くことで子どもたちが理解しやすい授業になるよう工夫しています。授業中に子どもたちから質問が出たときは一人一人の考えを大切にしながら丁寧に答えるようにしています。教科書の内容だけでなく身近な例も取り入れながら子どもたちの理解が深まるように説明しています。休み時間には元気に遊ぶ子どもたちの様子を見守りながら安全に過ごせるように気を配っています。理科の実験では安全に十分注意しながら子どもたちが興味を持って取り組めるように工夫しています。体育の時間には体を動かす楽しさを感じられるように子どもたちと一緒に活動することを大切にしています。図工の授業では子どもたちの自由な発想を大切にしながらそれぞれの表現を温かく見守っています。学校では読書の時間も大切にしており、本を通して新しい考え方や世界を知ってほしいと思っています。テストの時間には子どもたちの理解の様子を確認しながらそれぞれの努力や成長を丁寧に見ています。昼休みにはお弁当を食べながら少し体を休めて午後の授業にも集中できるようにしています。仕事の合間に温かいコーヒーを飲む時間は気持ちを落ち着かせる大切なひとときになっています。授業が終わった後にはその日の様子を記録にまとめながら次の授業に向けた振り返りを行っています。先生同士で情報を共有しながら相談することでより良い教育につながるよう心がけています。帰る前には教室の電気を消しながら一日を振り返り、静かな気持ちで仕事を終えるようにしています。家に帰ってからもテストを確認したり、授業の準備をしたりして次の日に備えることがあります。パソコンを使って保護者へのお知らせを書いたり、授業の資料を作成したりすることも大切な仕事です。長時間机に向かって疲れた時は、軽く体を伸ばして気持ちを切り替えるようにしています。成績をまとめる作業では、間違いがないように注意しながら、何度も確認を重ねて進めています。保護者の方には、学校での子どもたちの様子をできるだけ具体的に分かりやすく伝えるようにしています。怒っている子どもがいるときには、まず落ち着いて話を聞き、気持ちを理解することを大切にしています。泣いている子どもを見かけたときには、近くに行って声をかけ、安心できるように寄り添うようにしています。水泳の授業では、安全管理を最優先に考えながら、安心して活動できるよう、注意深く見守っています。運動会では、
一生懸命頑張る子どもたちの姿を見守りながら、大きな声で応援するようにしています。遠足では、学校とは違う場所での体験を通して、子どもたちが新しい発見をできるよう支援しています。卒業の日には、成長した子どもたちの姿を見送りながら、先生としての喜びと責任を改めて感じます。仕事が終わって家に帰った後には、好きな飲み物を飲みながら、その日の疲れをゆっくり癒しています。時間がある時には、大好きなラーメンを食べに出かけて、気持ちを切り替える大切な時間にしています。休みの日には、自然の多い場所を歩きながら、ゆっくり過ごし、心と体を整えるようにしています。先生の仕事は大変なことも多いですが、子どもたちの笑顔を見ると、また頑張ろうと思えます。もう一度聞きます。次は繰り返してみましょう。私は小学校の先生として毎日子どもたちと向き合いながら学ぶ楽しさを伝える仕事をしています。教室は子どもたちと安心して過ごしながら信頼関係を少しずつ築いていくとても大切な場所です。朝は教室のカーテンを開けて光が入ると新しい一日が始まる気持ちになり、自然と気が引き締まります。子どもたちが登校する前に、その日の授業の流れや説明の順番を落ち着いて確認するようにしています。黒板にはできるだけ見やすく整理して書くことで、子どもたちが理解しやすい授業になるよう工夫しています。授業中に子どもたちから質問が出たときは、一人一人の考えを大切にしながら、丁寧に答えるようにしています。教科書の内容だけでなく、身近な例も取り入れながら、子どもたちの理解が深まるように説明しています。休み時間には、元気に遊ぶ子どもたちの様子を見守りながら、安全に過ごせるように気を配っています。理科の実験では、安全に十分注意しながら、子どもたちが興味を持って取り組めるように工夫しています。体育の時間には、体を動かす楽しさを感じられるように、子どもたちと一緒に活動することを大切にしています。図工の授業では、子どもたちの自由な発想を大切にしながら、それぞれの表現を温かく見守っています。学校では、読書の時間も大切にしており、本を通して新しい考え方や世界を知ってほしいと思っています。テストの時間には、子どもたちの理解の様子を確認しながら、それぞれの努力や成長を丁寧に見ています。昼休みには、お弁当を食べながら少し体を休めて、午後の授業にも集中できるようにしています。仕事の合間に温かいコーヒーを飲む時間は、気持ちを落ち着かせる大切なひとときになっています。授業が終わった後には、その日の様子を記録にまとめながら、次の授業に向けた振り返りを行っています。先生同士で情報を共有しながら相談することで、より良い教育につながるよう心がけています。帰る前には、教室の電気を消しながら一日を振り返り、静かな気持ちで仕事を終えるようにしています。家に帰ってからもテストを確認したり、授業の準備をしたりして、次の日に備えることがあります。パソコンを使って保護者へのお知らせを書いたり、授業の資料を作成したりすることも
大切な仕事です。長時間机に向かって疲れた時は、軽く体を伸ばして気持ちを切り替えるようにしています。成績をまとめる作業では、間違いがないように注意しながら、何度も確認を重ねて進めています。保護者の方には、学校での子どもたちの様子をできるだけ具体的に分かりやすく伝えるようにしています。怒っている子どもがいるときには、まず落ち着いて話を聞き、気持ちを理解することを大切にしています。泣いている子どもを見かけたときには、近くに行って声をかけ、安心できるように寄り添うようにしています。水泳の授業では、安全管理を最優先に考えながら、安心して活動できるよう、注意深く見守っています。運動会では、一生懸命頑張る子どもたちの姿を見守りながら、大きな声で応援するようにしています。遠足では、学校とは違う場所での体験を通して、子どもたちが新しい発見をできるよう支援しています。卒業の日には、成長した子どもたちの姿を見送りながら、先生としての喜びと責任を改めて感じます。仕事が終わって家に帰った後には、好きな飲み物を飲みながら、その日の疲れをゆっくり癒しています。時間がある時には、大好きなラーメンを食べに出かけて、気持ちを切り替える大切な時間にしています。休みの日には、自然の多い場所を歩きながら、ゆっくり過ごし、心と体を整えるようにしています。先生の仕事は大変なことも多いですが、子どもたちの笑顔を見ると、また頑張ろうと思えます。